はい、どうも吉谷です。今回はですね、テーマは Facebook の Facebook で濃い、見込み客を構築するコピーライティングの書き方ですね。コピーライティング技術、まあわかんないですけど、コピーライティングの技術ですね。 Facebook を活用した、濃い見込み客を作る書き方みたいな感じです。で、なんでまあこの動画、音声撮ってるかっていうと、まあ今ですね、コピーライティング道場ファイナルっていうのをやります。で、それの番宣を含めてやってるんですけど、2期で、やった、教材の方を今無料でプレゼントしてます。で、この、動画の YouTube の下のところに説明欄に、60万円相当の無料プレゼントっていうのをお配りしてますんで、詳しくはですね、この YouTube の下にアクセスして、期間限定ですけれども無料プレゼント60万円分の教材プレゼントしてますんで、今すぐアクセスして確認してみてください。で、テーマなんですけど、戻りしまして、Facebook ですよね。で、このテーマにした理由っていうのが、僕が昔そのゴーストライターとして、まあ、ずっとやってきたわけなんですけども、その表にこう出るぞとなった時に、まあ、Facebook を一番最初に活用したわけですよ。 Facebook を一番最初に活用して、まあ、Facebook で、1000万ぐらいの売り上げは、まあ、トータルで作ったんですけど、で、そこの中でどういうライティングを僕はしてきたのかと、まあ、今はちょいちょいやってますけど、今そんな Facebook 力入れてないのはあれですけど、どういうライティングをしてきたのかっていう。で、僕はですね、この Facebook でどういうライティングをしてきたのかは、他の人とやっぱ違います。他の人と、まあ今もそうなんですけど、結論がっつり書くんですね。 Facebook ってチラ見じゃないですか。基本的に他の人が何やってんだろうなかっていう覗き部屋みたいな感じなんですよ。 Facebook って Facebook を見る人って覗き部屋なんですよ。覗き部屋、無料で覗き部屋みたいな、他の人何やってんのかなみたいな、その鶴の恩返しを無料で見続けられるみたいな、覗いちゃダメよみたいなところをずっと覗けるっていう。だからそれで中毒性があるとですね。で、特に今年配の方がね、Facebook 中毒者になっても毎日 Facebook 見てる方多いんですけど、で、その Facebook ってまあその隙間時間とかにチラチラこう見ていくわけなんですけど、普通であるならばちょっとピッて書いた方が読みやすいんですよ。読みやすいんですよね。だけど僕のって Facebook の文章だけど1000文字とかあるんですよ。読みづらいんですね。当たり前じゃないですか。チラ見してるのに1000文字読みづらいですよね。だけどここがポイントで、要は読みづらい文章だけど読ますっていう、わかります？要は濃いファンを構築していくためには、その自分がどういう考え方なのかとか、自分がどう思ってるのかっていうのを理解してもらったりとか知ってもらわないとダメなんですよ。じゃあ 1,2 行でこの人の考え方とか、なかなか難しいですよね。なんか毎日名言出せるんだったらいいんですけど、毎日の一言で一撃で、毎日ですよ、一撃でその見込み客の心をわしづかみするような名言格言っていうのを書けるんだったらいいんですけど、なかなか難しいですよね。だからちゃんとやっぱその文章を書いて伝えていくっていうことが重要で、で、そこでわざと読みづらくする。だけどそのわざと長くすることによって、その読んでくれる人っていうのは濃いファンに変わっていくわけですよ。その読みづらい中読んでくれるわけじゃないですか。普通だったらまあそのちょっとチラ見してまたチラ見してチラ見しての繰り返しですけど、そんな中1000文字とかね、そういう文章を読んでもらうっていうのはなかなかハードルが高いわけなんですけど、そのハードルを超えてくる、ハードルを超えても読んでくれる人っていう人が、まあ、そのファンになったりとか、まあ、お金を払ってもらったりとか商品買ってもらったりとか、そういう、なんだ、つながるわけですよ。だから要は全部書くのはしんどいですよ。全部こう書いていくのはしんどいかもしれないですけど、僕の場合はたまにそのちゃんとしたやつをガツって書くんですよ。
だ毎回毎回だとしんどいですから、もちろん Facebook の媒体っていうのが、まあ、チラ見のやつなんで、毎回毎回1000文字2000文字書いてたらそれはねしんどいですよ。だけどあの濃いファンを獲得確立していくためにめちゃめちゃ長い文章書くと、もちろんその長い文章がちゃんと自分の意見が入ってるかどうかで、あとは読んでて読んでよかったなとか面白かったなとかためになったなとか、まあ、そういう文章を書かないとダメですね。で僕はまあどういうふうにこれそれ書いてるかなんかっていうと、そのまあなんだ、まあ、僕はネットビジネスを教えてるんで、なんか普段の出来事、たわいもない出来事あるんですけど、そのたわいもない出来事をストーリー仕立てに書いて面白おかしく書いて、でそこからスイッチしてその自分が伝えたいことっていうのを書いてます。だ日々の出来事の中で、あこれネタになるなっていうところをネタにしてスイッチして自分が伝えたいこととリンクさせて伝えていくと。で日々の出来事を日々の出来事で書いちゃうと日記になっちゃうんで、もう一度言いますね、これ結構ねやっちゃう人も多いんですよ。てかほとんどこれやってます、日々の出来事を日々の出来事で書くっていう、もう一度言いますね、ほとんどこれやっちゃってるんで、日々の出来事を日々の出来事で書くっていう、それただの日記なんで、その普通の一般ピーポーの日記なんて興味ないですよね。まあなんか可愛い女子とかだったらいいかもしれないですよ、ここ行ってきましたとか可愛かったら。でもなんか中年のおっさんの日記ってなんかどうすか、まあ今日ここ行ってきましたみたいな、興味ないですよね中年のおっさんで、んでなんかここ行ってきましたとか今日はここ食べてきましたとか、興味あります？それが可愛い女の子だったらまだ興味出るかもしれないですけど、なんか写真もつけられるんでね Facebook って。だからあのちゃんとそこは書かないといけないんですよね。だけどほとんどの人が日記をただ日記に書いてるっていう、日々の出来事をに、で日々の出来事をどういうふうに自分が伝えたいものにこう変換するのかっていうところが大事なんですよ。それが大事、まあ、スイッチですね。だ僕もそのなんか日々の出来事を書くんですけど、スイッチして、まあ、最終的に自分が伝えたいこと に書いていきます。まあ、これに関してはですね、まあ、僕 Facebook にその何文字かバーって書くやつってブログに吉谷拓郎公式ブログに全部転記してるんですね、うん。まあ、結論そのブログに書くような長い文章を Facebook でもこう使ってるんですけど、だもしそうどういう記事の書き方が分かんないっていう場合は、どう吉谷さん書いてるのかなっていう場合は吉谷拓郎公式ブログ、吉谷拓郎公式ブログで検索すると僕のシンプルイズベストっていう、もう本当文章だけ のブログ出てきますんで、まあ、どういうふうに書いてるのかっていうところを、まあ、パクってもらえばいいかなと思います。まあ、その吉谷拓郎公式ブログはもう20万文字ぐらい書いてますんで、まあ、その文章をまあ Facebook でもシェアしてるっていうことですね。はい、ということで今回は、Facebook で濃い見込み客を構築するためにやるべきことですね。それは長い文章を書くという、まあ、結論は長い文章を書くと、結論はもう分かりやすく言うと長い文章を書けと、だから Facebook に適さない文章を書くってことですね。でその壁を乗り越えて読んでもらえるように書くってことですね。で書き方に関しては分かんない場合は僕の、まあ、ブログの文章を見てもらえばいいかなと思います、どういうふうに書いてるのかっていう。であとはまあ本格的にそのコピーライティングを勉強したいという場合は、今コピーライティング道場2期でお配りした教材、一部ではなくて全部ですね、一部ではなくて全部1巻から12巻、まあ1年間のカリキュラムなんですけど、1年間のカリキュラムでお配りしたやつ全てを無料で今開放してますんで、受け取りたいという場合は期間限定ですけど、この YouTube の下にリンク貼っときますのでご確認ください。では終わります。ご視聴ありがとうございました。